もしもし、今ね、さよこちゃんと南部デパートにいるの。あなたのカーディガン、いいのあったから買ったわよ。楽しみにね。また浪費か先が蘇ってきたな。え？何？いや、聞こえなかった。いやいや、なんでもない。夕飯ね、さよこちゃんと食べていくわ。昨日のカレーが残ってるでしょ。リゾットにでもして。え、リゾット？何それ。カレーをお湯で少し薄めてご飯入れて煮ればリゾットになるわよ。本当か。ずいぶん適当だな。じゃあね。あ、そうだ、大切なこと忘れそうになっちゃった。4時半ごろね、竜田くんがそっち行くから。竜田くん？それ誰よ。さよこちゃんの彼氏よ。さよこちゃんに彼氏いるのか。当たり前よ。なんで？わかった。けど何の用事なの？まあ来ればわかるわ。じゃあよろしくね。4時半か。あと10分じゃないか。ギリギリに行ってきて参ったな、これ。テーブルの上片さなきゃな。まあコーヒーでも入れりゃいいか。はい。はじめまして、竜田と申します。いやー、よく来たね。ちょっと散らかってるが、どうぞ。夏刈さんのことはさよこからよく聞いています。よくしていただいて本当に感謝しております。さよこちゃんは気立てもよく、身の回りの世話もうちの女房より気がつく素晴らしい娘さんだ。して今日は？はい、お世話になったお礼を申し上げたくて。僕がバーテンダーの時、咲さんにもよくしていただきました。最近転職して仕事も安定してきましたので、さよこと結婚しようと思います。え、あ、そうなんだ。つきましては夏刈さんご夫婦に仲人になっていただきたく存じます。お願いいたします。いや、僕たちでいいなら引き受けようじゃないか。実はさよこのお腹に赤ちゃんがいます。なので来月に式を挙げようと。とは言っても資金もないので、知り合いの方を呼んで小さなパーティーをと考えています。僕がお伝えすることが筋と思いました。突然のご訪問お許しください。いや、コーヒーでも入れよう。ありがとうございます。けどこれから仕事で。そうなんだ。まあ頑張ってくれたまえ。はい、これで失礼します。さよこちゃんの作る美味しい料理も食べられなくなるのか。寂しいな。もしもし、竜田くん来た？ああ。いい青年だったでしょ？ああ。どうしたの？お腹でも壊した？いや。少し遅くなる。ちょっと飲んでくるわ。お好きに。さよこちゃんは今夜竜田くんのところへ泊まるって。途中でつわりがひどくなって先に帰ったの。じゃあね。もしや、俺もまだまだ男だ。間違いがあってもおかしくはない。あの日のさよこちゃんもいつもと違ってた。さっきは同窓会でいなかった日だ。もしも俺の
あ、いやいや、違う。大人の秘密？ただいま。あ、早かったね。店早じまいでさ、どうしたの？顔が真っ青。そう？長く甘い口づけを交わす深く果てしなくあなたを知りたい Fall in love 熱く笑おうよ。
かすくまで ねえ話そうよ、旅人も一人で生きられぬ人間なんだ。